DIY 鍵っ子のノスタルジックランドセル。今回は以前のライブ配信で皆さんと一緒に作ったランドセルをキーホルダーにアレンジしてみました。鍵のアクセント、小さなノート、たくさんのモチーフをつけて出来上がりました。皆さんこんにちは、パルチャンネルです。こちらはセリアさんのフェイクレザーキットを使ってライブ配信で作ったランドセルです。今回はですね、こちらをデコレーションしてアレンジして可愛らしいキーホルダーにしていこうかなと思っております。これ実際に開けて中にちょっとした小物を入れることができるんですよね。なのでまずはですね、ノートを作っていこうかなと思います。この名刺サイズのちょっとした厚紙とメモ用紙の少し薄い紙を用意しました。こちらのマスキングテープを使って表紙を作っていきたいと思います。ではこのテープをピーッと台紙に貼って、まずはここをカットしていきます。そしたらマスキングテープの線に沿って、カットしていきます。周りをまずは、こんな感じでカットしていきます。こちら側もカットしていきます。そしたらですね、この辺を私は表紙にしたいかなと思うので、この辺りをめがけて半分に折ってしまいましょう。そうですね。そしたらノートの幅これくらいにしましょうか。ここでカットしたいと思います。はい、可愛らしいノートの表紙が出来上がりました。そしたら、合わせて、ここの線をラインにカットしていきたいと思います。この線と思ったんですが、少し内側にしたいので、この辺り少し内側を狙って、カットしていきたいと思います。折り曲げた方がまっすぐいくかもしれないですね。表紙に収まるくらいの幅なので、今度はこちらの幅を合わせていきます。ここですね、この線かな。ここで、折り曲げて、ここでもう一度折り曲げて、ここをカットします。ここも半分で大丈夫かなと思います。ちょっとはいこの小さい方に大きさを合わせて、カットしておこうと思います。まとめてこれで、少し表紙より小さめの、内側の紙が出来上がりました。半分に折ります。はい、でちょっと合わせてみましょうか。いいですね。ノートらしくなりました。そしたらこの大好きなホチキスを使って真ん中を留めます。はいノートが出来上がりました。でここをゴールドのテープを貼って上からカバーをしておきます。カットします。でこちらもカットして半分に折り曲げます。ちょっと足りないのでもう一列ずつこちらとこちらに貼ります。合わせてカットします。カットします。反対側も貼って、はい、アンティーク風のノートが出来上がりました。中に実際に書くこともできます。もちろん
何書きましょうかねそしたらランドセルの、この糸の処理をしていきたいと思います。これライブ配信の時に何度か取れてしまったんですけれども、しっかりと結び目を作ったらちょっと長く出ているところをカットして、この結び目のところですね、レジン液を少し取ってこの結び目のところにちょんちょんとつけて、こちら側もすべての結び目ですねつけて硬化したいと思います。はい、硬化が終わりました。これで糸がほつれる心配もなくなったかなと思います。結構作業中にも取れてきちゃったりしてたので、この辺りとかは作業しながらレジンで留めていたり木工用ボンドで留めていたりすると作業しやすいかもしれないです。はい、ランドセル出来上がりました。でこの辺りに少しチャームをつけてアクセントをつけたいと思います。この辺りにですねこの部分縫い付けていこうかなと思います。で穴を開けるのが大変だなという場合はここの元からある穴に入れてしまえば通せることできますので、ここに通して縫い付けていきます。ここに戻していけそうですね。でこの糸も結構付属品のもの残ってるので、他にもアレンジしたいなというところがあればつけられると思います。もう一度くぐらせましょうかね。いけるかな、通るかな通ってくれたらすごくいいんですけれども、はい、通すことができました。で、2周つけたら、戻って玉留めをします。ここ1点でも大丈夫かなと思います。ここに穴開けれたら開けて固定した方がいいですね。裏面ですね。じゃあちょっと玉留めをしてまたレジンでここもコーティングをしておきます。スイーッと、はい、キュッとしてこんな感じで留めることができました。ではここをカットしておきます。下のところを留めた方がいいんですけれども、ある程度固定されているので、今回小さいチャームというのとちょっと糸で隠れたくないなというので、ここ1点だけで留めておきます。糸が結構余ってるので、他にもつけたいものがあれば結構つけることできるんじゃないかなと思いました。ここに何をつけようかすごく迷ったんですけれども、数字のパーツとかをね並べたらすごいランドセルっぽいかなという気もしていて、これは後で使います。ここもレジンをつけて、しっかりと玉留めを補強しておきます。はい、それでは、全てのパーツを組み合わせてデコレーションしていきたいと思います。ベースはこちらのキーホルダーを使いたいと思います。これをここに接続して、まずはこのランドセルの中に、ノートを入れましょうね。結構入りますね。もう少し作ってもいいかもしれないです。そしたらこちらのこの部分にせっかくですね持ち手があるので、ここにつけていきたいと思います。はい、このランドセルがメインのパーツなので、ここにつけて締めます。それではこちらのチェーンにそれぞれのチャームをつけていきたいと思います。学校といえばチャイムかなと思ったので、時計のモチーフを先端部分につけていこうと思います。で締めます。はい、そして、今日はですね算数の授業があるので、数字のモチーフをつけていきたいと思います。6をつけて、こちら
9をつけて3をつけたいと思います。一応3の倍数でつけてみました。そして私は鍵っ子でしたので、この辺りによいしょ、鍵のモチーフをつけたいと思います。はい、それでは最後このチェーンをここにつけましょうかね。この丸カンを開いていきたいと思います。それではここにチェーンを通して締めます。はい、出来上がりました。完成です。長いチェーンが少し長めのゆらゆら揺れるタイプのキーホルダーとなりました。鍵はここにつけてください。この丸いところですね。で、なんていうんですかね、少しノスタルジックな雰囲気でイメージで作ってみました。この黒のレザー調のものがアンティークと合うかなと思ったので、今回この色で作ってみました。開けるとノートも入っているという感じですね。可愛くアレンジできたかなと思います。このねランドセルの形がやっぱりすっごく可愛かったので、何かにアレンジしたいなと思いました。はい、ここに鍵もついているので、鍵っ子のランドセルという感じになりましたね。アクセントにつけるチャームやモチーフを自分の好きなものや思い入れのあるものに変えてみて、オリジナルのノスタルジックランドセル作ってみてはいかがでしょうか。鍵っ子のノスタルジックランドセルでした。チャンネル登録、Twitter、Instagram、TikTok もやっておりますので、ぜひよろしくお願いいたします。